はい、ありがとうございます。先ほどまでは堀田さんがガーナで移住されて何をしていたのかっていう部分含めてお話をお伺いしたんですけど、この動画では今具体的にどういうことされているのかっていうところをお聞きしたいなというふうに考えてます。はい、今堀田さんは大使館で働かれてるじゃないですか。はい、一方で他にも何かされてらっしゃったりもするんですか？ NGO を立ち上げてその活動をしています。はい、なるほど。 NGO はどういう NGO になってるんですかね？日本とガーナを何かしらの形でつなぐような。はい、そうなんですね。はい、その NGO の名前ってお聞きしてもいいですか？はい、アクアバ日本ファンデーションと言います。うん、なるほど。アクアバ日本ファンデーションは日本で作られた NGO なんですか、それともガーナですか？ガーナですね。そうなんですね。じゃあそれは堀田さんが一人で作られたものっていう感じなんですかね？いえ、ガーナ人のパートナーと一緒に作ってますね。じゃあ実際堀田さんとガーナの方と一緒に作って、それをガーナの NGO として作られたっていうのがアクアバ日本ファウンデーション。はい、そうです。なるほど。ちょっと名前のところ気になってて、アクアバってあるじゃないですか。アクアバってどういう意味なんですか？現地語でようこそっていう意味ですね。うん、あ、そうなんですね。ガーナって公用語と実際に主要で使われているローカルランゲージって何なんですかね？公用語は英語ですね。うん、基本的には英語なんですね。はい、で現地語としては50から70ぐらい地域によってあるんですけれど、主要になってる現地語はアカン語っていうものですね。アカン語なんですね。ちなみに堀田さんはアカン語は喋れるんですか？言ってることは分かるんですけど。あ、言ってること分かるんだ。はい、あとちょっと歌も歌えます。アカン語の、ちょっと話飛んじゃったんですけど、アカアバ日本ファンデーションっていうのは堀田さんとガーナの方に作られました。まあ、目的は日本とガーナをつなぐようなことを目的にするっていうことだと思うんですけど、具体的に何されてらっしゃるんですか？具体的には日本語教室を寺子屋形式でやってますね。うん、会場とかは提供してもらってるところがあるので、そこに毎週土曜日決まった時間帯で開いてますね。なるほど。実際堀田さんだけ毎週行ってるわけではなくて、他にもスタッフの方がいらっしゃる感じなんですかね？日本人の方のボランティアの教えてくださる方とか、教室の中でよくできるようになったガーナ人の先生。あ、なるほど、そういうことか。だからそこで昔学んでて日本語ある程度上達してきたから、教える側として手伝ってくれる。あ、すごいですね。それこそ持続的な。あ、そうですね。もう一人だけでは限界あるので、はい、うんうん、あ、そうなんですね。はい、来られる方はガーナの方が多いんですか？ガーナの方も多いですし、うん、ガーナに住んでいる外国の方も、うんうん、日本語っていうものに興味を持っていらっしゃる方もいますね。あ、そうなんですね。実際ガーナの方とガーナ以外の方来られる割合ってどれぐらいの割合なんですか？ほとんどガーナ人です。うん、そうなんですね。はい、あ、じゃあ実際それで来るじゃないですか。はい、で基本的には日本語を学ぶんですか？他の部分も学べるものなんですかね？その人たちの興味に合わせて日本語を語学として学びたい人であったりとか、うんうんうん、日本文化に興味がある、うん、日本のこういうところが好きっていうものをお持ちの人にはそういったものを提供できるように準備してますね。なるほど。実際そこに来られる方って言語のことを学びたいって言ってる方もいれば、趣味で学びたいって言ってる方もいるんですけど、はい、まあ、言語は分かるんですけど、うん、趣味だった場合ってどういうことを目的に来られるのかなと思ってて、どういう趣味を知りたいっていう方が多いんですか？やっぱり最初のきっかけはアニメ。うん、あ、そうなんですね。はい、実際何のアニメについて教えてほしいとか、まあ、アニメ全般のことが多いんですかね、それともなんかこれみたいなのあるんですか？このアニメみたいな。それぞれ好きなアニメとかキャラクターも違うんですけど、うん、日本語で分かりたい。なるほど。はい、そっか、英語だとニュアンスが違っちゃう可能性あるからっていうところなんで、はい、そういうことか。でそこってボランティアの方は無料っていうのは理解したんですけど、参加する方ってお金って発生してるんですか？はい、1回10セディだいたい今180円ぐらい。180円でずっと入れるんですか？空いてる時間はずっと入れますね。めちゃくちゃコスパがいいんですけど。でも会場費はそれでペイバックはできてるんですか？会場は提供してもらってるので。じゃあそこは浮いてるんですね。はい。あ、面白い。本当にみんなのボランティアとやりたいっていう人たちの気持ちで成り立ってるんですね。うん、なるほどですね。もう一個だけ聞きたいんですけど、寺子屋っていつからされてるんですか？2017年からやってるので。17なんで5年。すごい、5年やってるんですね。はい、で来られる方どこを調べてくるのかなと思ってて、どこから入ってくるんですか？日本語とかアニメが好きなコミュニティっていうのがあるらしくて。ガーナで。はい、すごい、そんなのあんの。はい、口コミですね。あま
りそういう状態でやってるのですごいわ。システム的には宣伝してないんです、うんうんうん、まあそうですよね、うん、何も自分たちは広報に力を入れなくても口コミで来る方が、はい、いますね。定期的に来るっていうのはめちゃくちゃいいビジネスですね、まあ、ただ180円なんて。そうですねそこをね、そこがねどうするかはボトルネックにはなっちゃうんですけど、うん、でも面白いですね。5年も続いててそうやってやってるんだと。1日にどれぐらい来るんですか？10人から20人の間ですね。まあでもビジネスをしたくてそういうことをやってるわけではないですよね。はい、うん、でやっぱりそのビジネスにしようと思えばもう少しフリースタイルじゃなくカリキュラムを決めたりとか、はいはいはい、適したものをやらないといけないんですけど、うん、今はもう来る人も自由に来ていいですし、うんうんうん、そうですよね、うん、そこ難しいなって思ってるところで、まあ、ビジネスとかでも何でもそうなんですけど、うん、もちろんそこをガチッと決めちゃって料金を設定するとそれなりに向こうも身構えないといけないし気軽に来れないっていうところがありますよね。はい、そうすると寺小屋の意味がなくなっちゃうのかなっても思っちゃったりして誰でも来れるっていうところから始めてるので、うんうん、そうですよね、はい、っていう観点だと今の金額設定の妥当なのかなって思いますし、かつ今後ポットさんが何をやりたいのかなっていうところもちょっと聞いてみたいんですけど、今5年寺小屋してるじゃないですか、はい、今後どういうことしていきたいですか？学習者の中でニーズがあるのが日本で働いてみたい、でその日本で働けるぐらいの日本語能力をつけることができればなとは思ってますね。なるほど、そうなんですね。じゃあそれをつなぐための機会提供みたいなところを含めて寺小屋では今後やっていきたいっていうようなイメージなんですかね？そうですね。実際今5年間やってて寺小屋で日本語を学んだ人たちが日本語を活用したお仕事に就くみたいなところってケースとしてあったりするんですか？ありますね。現地で採用されたりとか、あ、現地の日系企業に就職したりとか。すごいですね。それめっちゃすごいですけどね、はい、逆に日本に来た方とかいらっしゃいます？日本語を習得したことで自信もついて奨、うん、学金を受けて日本に留学してるっていう人はいますね、うんうん、あ、それすごいですね。それこそなんか楽しみですね。そうですね、あの日本の文化っていうのってもちろんお話しすることもできるし伝えることもできるんですけど、行、うん、ってもらったら文化も分かるし、はい、人となりって分かるじゃないですか、うんうん、日本として、はい、だそこを経験してまたガーナに戻ってきた時にどういう成長してるのかっていうところも楽しみですよね。楽しみですねなんかもうお母さんみたいになっちゃってるかもしれないですけどそうですね、みんなそれぞれのねなるほど。もう一点だけ聞いてみたいんですけど、駐在といっても定期的に日本には戻ってくるわけですよね。でその時にその寺小屋に来てる方とかにお土産を買う機会も多いと思うんですよ。でそういった時って何が一番喜ばれるのかなっていうのをちょっと聞いてみたいなと思ってて、センスとかそういうものが多いのか、それとも食べる系のお菓子とかがいいのか、それともお酒みたいなのが多いのかでいうとどれが一番喜ばれるんですか？私はお菓子を買って帰ることが多いですね。お菓子って何が一番向こう側としては嬉しいんですかね？結構受けるのがせんべいですね、うんうん、せんべいなんですね、はい、あ、意外ですね。なるほど、ありがとうございます。ちょっと最後にっていうところでお聞きしたいんですけど、はい、今アフリカに12年いらっしゃると思うんですけど、はい、まだアフリカに行く人なんて少ないわけですよ、日本人でね。でも行きたいと思ってる人たちはいると思うんです、うん、でも行けるかなって思ってる不安の人たちもいると思うんですけど、そういう人たちに堀田さんがアドバイスするとしたら何ですかね？やっぱり行きたいと思ってたら行ってみることをお勧めしますね。アフリカにいると先延ばしにすると先がなかったりすることがあるんですね、はいはい、今度にしようっていう今度はもうなかったり、うん、だからやっぱり行きたいなと思ってる時が行き時なんだと思います、うん、そっか、不安っていうのはどこにでもあるんでね、はい、なんでそれは別に他の海外とアフリカもそんなに変わるものじゃないと、ただ飛行時間がすごいかかるだけなんで、うん、そうですね20時間は超えますね20時間かかるだけなんで、じゃあその20時間を楽しめたら別にアフリカなんでそんなに他の海外と変わんないんでね、ちょっと砂ぼこりがあるかなっていうのと、うん、暑いかなってっていう感じですよね。はい、はい、ありがとうございます。今日はですね、国際協力の中でもガーナにずっと住まわれていて大使館のお仕事もされていて、かつ NGO もされてらっしゃる堀田さんにお越しいただきました。はい、この動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ本日はありがとうございました。ありがとうございました。